This will develop my point of view. 元ネタはこうなってます。ちゃんとね、すごいこだわってるんだなって思ったそこを変えて、鳥の占いから来てて、まあ、使えるように教えます。自分が述べた表現、比喩が冗談交じりや誇張。始まりました、もちチャンネル。さあ、今回はドラゴン桜第9話に出てきた英語表現を解説していきたいと思いますね。多分ね、いろんな勘違いが起こってしまうので解説しといた方がいいかなと思いますね。またね、ミスも発見しました。サブチャンネルの方でバズってますけど、ミスを見つけてなんて野郎だ、ひどいやつだみたいになってますが、いや、すごいと思う。あんなに、だって別に東大受験のことなんか知らない方々じゃないですか。その人たちがこう美術スタッフさんたちが作ってるっていうのはすごい。今回もそれが分かります。すごい美術スタッフさん苦労して作ってるんだなっていうのが見て取れた。それでは解説していきたいと思いますね。まずはユリアン先生また登場したんですけど、 This will develop my point of view ですね。なんかの本に載ってるんですかこれ。英作文で使えって言ったけど使えないですよ。見たことないもん、この表現使って書いてくる人。ていうか、だから Google で検索してもこのユリアンの言ったやつしか出てこないですね。で、この文章をマランキショ、文章じゃないと思うんですけど、これ文の途中という形で使ってるんですね。点点点って書いてるから。で、これは私の視野を広げてくれるっていう風に訳されてたんで、これだから視野を広げてくれるって人いっぱいいるのね。 Broaden our horizons っていう表現をね使って書いてくる人結構いるわけですよ。これ horizons の S がねよく抜けてて、それで罰しなきゃいけないっていうのが私の仕事です。それとは違って、これここで点点点ってついてるってことは、この後に説明が続くやつなんじゃないの。これから私のその見方を展開していくみたいな感じで、だから I will develop my point of view by 何々とか、By analyzing とかね、これらを分析してこうやって話していきますみたいな感じで、わかんないです。多分元ネタがあるんじゃないのこれ。ネット上には全くなかったんで元ネタ。If things go on like this、東大英語で使えなくはないか。まあ、もしこの状況が続いたら、If things go on like this、They're going to get divorced とかかな、離婚するだろうみたいなね。このまま悪い状況が続いていったら、陽子と夫は。で、This enables 誰々 to do は、これはめちゃめちゃ使いますね。非常に使える表現だと思います。なんかまあインターネットの話とか、This enables us to have a lot of information とかさ、情報をたくさん得ることができますよとか、これは使えると思います。TOEFL とかでもよく使う。自分自身も。ドラマの中での共通テスト突っ込んでいきましょう。まずリスニングなんですけど、この4コマ出てきたんですね。いや、美術さんすごい頑張ってると思いますよ。この絵わざわざ描いたんでしょ、この一瞬のためにさ。元ネタはですね、2020年第2回全頭共通テスト模試問題、河合塾のやつですね。外国語英語リスニングなんです。河合塾が美術の協力のところに入ってるんで、だから別に使ってもいいんですけど、じゃあどう描いてたかって言ったら、元ネタはこうなってます。はい、まあこれ明らかじゃないですか。まあどっちの絵もそうですけど、あー雨降ってきたっつって、携帯が落ちてるって言って、携帯を落としてますよって言って、でアイスクリーム食ったってことでしょ。でそれがこっちだと、あー雨降ってきたよ、バス停に、あー熊が落ちてるっつって、わかんないです、熊に住所書いてあったのかね。これを女の子の家に持ってって、でハンバーガー食べましたっていうのしか考えられないじゃないですか。普通に考えて他考えられます？だって、あー雨が降ってきた、見て見て、あんなところに熊が落ちてるよ、ねえ見てよ、ここ熊落ちてたんだよ、そうか、じゃあこいつの肉をハンバーガーにして一緒に食べようとかってね。あ、同じか順序は。続いてリーディングの方ですね。藤井が非常に困ってたやつなんです。いやすごいよこれ、わざわざ変えたんだなって思って見るとですね、元々のやつと順序変えてるじゃん。 A new genre of music became popular than soul っていうのが3番に来てるよね、1だったとか。 His voice が Her voice に変わってるんですよ。これ女性の話なんですけど、全部男性にちゃんと変えてるの、すごい。で、問い4なんてもっとね、まあ、これも選択肢の順番が変わってますよね。He was っていうのが C になってて、本物だと She was referred to as the queen of pop だったので、ポップクイーンなわけなんですが、それがちゃんとキングに変わってんですよ。キングオブポップに。あ、soon after her debut が soon after his debut にちゃんと変わってる。デビューしてすぐに。soon と after 相性がいいですよ。これトイックでも大学受験でも大事。ちゃんと he が全部 she になってるんだよね。the female のところとかはちゃんと male に変わってるしさ。Bill Clinton gave Franklin のところが gave George に変わってるしね。ちゃんとね、すごいこだわってるんだなって思った。そこを変えて。
わざわざ変えてるんだなって思って感動しましたよ。努力の賜物じゃないですか、美術スタッフの。でね、藤井がこのイノギュレーションがわからないってね言ってね、もうなんて意味だっけね、イノギュレーションスピーチっていうのがよくあるやつですよね。この就任演説とかって言われるやつです。まあ、イノギュレートっていうのは、このオーギュっていうところがですね、占いなんですよ、これ。鳥の占いから来てて、ね、占いでこうなったから、あなたにご聖職者として任命するっていうことですね。オーグメントなんかと同じ、まあ、オーグメントって読む人もいるな。この高めるみたいなのと同じ語源ですね。オーガストと同じですね。身分が高いみたいな、草原なみたいな、尊いとかね。尊いって今いろんな意味で使われてますよね。世界史とかやってる人はそうです。アウグストゥスですね。あれですよ。セントアウグストゥスと同じ語源ですね。そうだからオーガスト、8月とも同じ語源になるわけですよ。これ勉強になったんじゃないですか、語源。岩崎楓さんが書いていたこの様々な表現がこう一生懸命書いてあってね、この一瞬だけ写って英作文で使えるかちょっと不明ですが、まあまあ使えるように教えますね。いろいろこれ使い方ね、間違いやすいんですよ。これ日本語訳だけ覚えておいても使えない表現ですよ。ただこれね、ちょっとね手に隠れてるんですけど、これ for the time being ね、差し当たってみたいなねやつですけど、 for the time belong になってる、 being が belong になっちゃってる、書き間違えちゃったんだなぁと思いましたね。で、これら本当にね、使い方分かりづらいものなので解説しますね。どうやって使うのか。あの本当にね、英作文採点添削してると間違ってる人が多すぎるので、ここね、なんでちゃんと説明します。最初の To tell the truth ですね。はい、実を言うとっていうやつなんですが、気をつけなきゃいけないですね。まあ、下に出ている To be frank with you っていうのも載ってましたね。すげー間違えてくる、ね、率直に言うとってね、習ってるんで、いい表現を書いてくる人が多いんですよ。英作文見てると素直って書くじゃないですか。だからプラスのこと書いてくるんですよ。基本的には良くないことを書きますからね。 To tell the truth I'm not feeling very well とかね、ちょっと今日調子悪いんだとかですね。 To be frank with you I didn't likeとかね、好きじゃなかったんだよ実はさみたいな感じで、うん、よろしくない時に使う表現ですね。これいいことに変えてきちゃう人が多い。で、次は To begin with ね、はい、まず最初に言うやつですね。ちゃんと続き言ってくださいね。どっかさ、レストランとか行って、どうここ行こうみたいに言われて、 To begin with It looks too expensive Also とかね、 Second とかね、続くわけです。 Also I don't have money みたいなね、お金ないんだし、そういう風になんか続く時に言ってください。To be sure、 あ、これ使いづらくないですか。確かにね。で、次が sort to speak、 これこそね、もう間違いやすいね、いわゆるっていう表現なんですけど、to不定詞を使える表現みたいな感じで勉強してるとこだと思うんですけど、なんか独立不定詞みたいな、独立不定詞って言って難しいか同じ並びで考えちゃダメですね、これもね。 sort to speakっていうのは、まあ、文頭に置くこともできるけど、文末の方が普段使うと思いますね。だから、まあ、よく The guy is, so to speak, a walking dictionary みたいなね、いわゆる歩く辞書、行き響きみたいなね、言うんだけど、後ろに置くことが多いかな。 The guy is a walking dictionary, so to speak みたいな感じかな、いわば。 I ate too much, my stomach is about to explode, so to speak とかね、食いすぎちゃってお腹爆発しそうだよみたいなね。これ載ってる。あ、そうそうそう。自分が述べた表現、比喩が冗談交じりや誇張であることを示して、そうです、そういう表現です。そういう時に使う表現なんで、そう、比喩ですよとかオーバーに言ってますよ、そうそう、お腹は爆発するっていうオーバーじゃないですか。そういう時に使う表現なんで使いづらいと思いますよ、英作文ではね。次は To make matters worse ね、はい、さらに悪いことに言ってですね、これもちゃんとある悪いことがあって、その後にまた悪いことがないといけないですかね。だから We got a flat tire、 パンクしちゃったよって言って、 To make matters worse It started to rain、 大体これじゃない、大体雨も降り始めたよみたいなのになってることが多いと思うんですけど、例文とか見ると。で、 To say nothing up、 あ、これもね多いのは受験のやつとかだと、 I can't speak English To say nothing up French みたいな形で、英語喋れないんですよ、フランス語は言うまでもなくっていう感じで、なんか Not to mention みたいな感じで習うことが多いと思いますね。文頭においてなんかボンっていうセットフレーズじゃないんで、間違えないように注意してください。これらは使い方と一緒に覚えていかないとダメです。 To tell the truth とか To begin with って言って副詞的に使うやつとは違うから、 To say nothing of は後ろに名詞を置かないといけないですからね、お気をつけください。その後のは簡単じゃないかな。I'm content with。まあ別に this とか置いてね、満足してる。I'm content with this とか。I'm familiar with this ね。このことよく知ってるよ。be familiar with ね。あ、昨日のトイックにもこの with 問われてたな。familiarize でしたけど。で、I'm fed up with this とかね。もううんざりだですね。fed up。フィードされてて、もういっぱいまで来ちゃってるっていうね。I'm indifferent to。あ、関心がないってですね。I don't care。I'm indifferent
to American politics とかね、まあ、アメリカの政治に興味ありませんとか、ね、can help energy、 あ、これもね注意してください。英作文で非常に間違いが多い。使える動詞限られてますから辞書を引いて覚えておいてください。 I can't help laughing とか I can't help crying とか I can't help thinking about you とかね、使える動詞限られてますから何でもかんでも使えるわけじゃないからね。 for the time being 差し当たり当面、For the time being, let's leave it at that とかね、とりあえずここまでにしておきましょうみたいなね、このままにしておきましょう、ここまでにしましょうみたいな感じで使う表現ですね。はい、こんな感じですね。様々な表現が登場してました。まあすごいよ、美術さんいっぱい頑張って作ってるなという印象です。はい、でやっぱり使い方ね覚えていくこと大事ですので、ぜひぜひお役に立ててください。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.